の量ですからね、言うて。うわ、早い。うわ、めっちゃ早い。うわ、あー、1回目のインターバルは。虫歯か。あ、ごめんなさい、ごめんなさい。緊張されてくれ、緊張されてくれ。顔がやばい。おい、お前、サウザンに。おい、サウザンより下がって。渡辺。あー、美味しいとこサウザンに持っていかれる。これも来るんじゃない。あかん、嫌や。そんなん嫌や。カット。あ、カット。トム、これなし。頑張りました。今のなし。今のこれはな。マッチから俺やったら決めやろ。そうですね。今のなし。これちょっとアイラブ俺じゃない。これも来るじゃない。これやばいな。歯がやばいやろ。ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。うわ、歯とね、汗があって。俺よかったよ。評価してる。いや、でもほんまお前サウザー結構言っとったからな。サウザーでも俺は評価してるんで。そうですね。じゃあサウザーいい。今の場面で手を差し伸べる場所ちゃうっすね。いや、あれはあんまやってもらって。それはリアルやから。それやったら俺いける。歯がだっていける。リアルガン決まりやから。いや、ちゃんと。